ジャガイブ・ミシャミヨール。こんにちは、ミヨールです。今回からは V.S. ブランケンホーン氏の立てた、アイルランド語共生詞の因律論の分類の仕方について見ていきます。今回は Taxonomy 2 and 3 Stress Lines と題して、いわゆるロスク詞形ですね。2強制詞行および3強制詞行という分類について見ていきます。このロスクという詞形はアイルランド語詞の中で最も基本的、最も古い強制詞形であるというふうに言われております。2強制詞行を見る前にですね、ブランケンホーン氏がですね、シーカの、ハイアラーキー階層構造について見取り図を示してくれていますので、ご紹介します。これは詩のご著書の88ページに出てくるものですね。一番上には歌がありまして、そのうち、それを基本となる、その前提となる詩が左側2つですね。そして一番右端に歌にしかかからない部分として音楽の部分が出ています。この3つの体系があるわけですけれども、中心に来るのがこの真ん中のアクセンチュアルシステムということで、強制の体系ですね。ここがど真ん中ということです。これを外しては、この分析はできないということになります。その他のオーナメントルシステムとミュージカルシステムとはこのアクセンチュアルシステムと共存するものではありますけれども、分析の際にはそれぞれを別々にですね分けて考えることが必要であると詩は述べておられます。まずアクセンチュアルシステム見ますと、一番上の部分にある1番って書いてあるのはですね、これは詩を出すスタンザっていうのがありますね、連。それよりも上の組織ですね。詩全体と言ってもいいでしょうし、連を超える、連をまたいで、できてくるその組織というものですね。その下の2番目がですね、スタンザとかパラグラフと呼ばれる、連と呼ばれるものですね。からその3つ目がライン、これは詩の行ですね、行。その下が4、フレーズ、これは句ですね、詩の中の句です。から5番のフットっていうのが主脚ですね、歩って言いますかね、その単位です。から一番下の6番セラブルっていうのが詩脚の中にある音節ですね。上の3つに関してはオーナメントルシステムという左側のシステムで対応する部分がありまして、連を超える部分についてはですね、詩の母音を主とするような、そういう、因律に関わるそのシステムでいくとですね、連と連とつなぐような、装飾といいますかね、仕組み、コンクランって、これは珍しいものですけど、こういうものがあるということですね。特に中心となるのはこのアクセンチュアルシステムの2番におけるその左側のオーナメントルシステムで、これは、行と行とをつなぐような、そういう装飾ですね、韻の仕組みですね。一つにはエンドライン、これは客韻ですね、行末の強制母音同士がですね韻を踏むというような形。それからvertical assonance、これはですね行と行とをまたぐような母音のものですね。それから3つ目のアクセンチュアルシステムの3つ目のライン、詩行に相当するオーナメントルシステムとしてはですね、internal line ornamentation ということで、行の中ですね、行の内部に働く装飾、母音とかですね。この例としては horizontal assonance、これはですね行の中でその水平方向に働く母音ですね。それから acular rhyme、 これはこのコースの中で何度も見てきましたけれども、例えば行の前半と後半との間で、中体的母音をなすようなもの、それでアキルというのがありましたね。ここまでがオーナメントシステム、上3つに対応する部分ですね。右側のミュージカルシステムというのを見ますと、一番上のスーパースタンザイックオーガニゼーションに対応するものとしてはですね、それに対応する音楽的な構造ということになりますね。これは音楽全体、歌全部というふうに言ってもいいでしょうかね。1番2番3番というの歌があったとすると、それを超える
一番上の単位ですね。2番のスタンザの単位でいきますと、歌で言うと1番というんですかね、その一つの連ですね。から3つ目のラインに相当するものとしては、これはですね、single period of tune と書いてありますけれども、シャンの箇所の場合で言うとですね、一息で1行を、例えば長いものだと30秒以上になりますかね、歌うという、その間の時間のことですね。その間の曲のことです。4つ目のフレーズ、これは音楽的にはですね、これはその今の3番をですね、もう少し細かく分けた場合の時間の単位のことでして、これはですね、1小節よりも長い単位というふうにここに書いてありますけどもね、数小節から成り立つような、そういう部分ですね。このフレーズに対応するような、ひとまとまりとしての音楽のまとまりということになりますね。から5番のフット、ここが興味深いですけども、視覚に対応する、ミュージカルシステムとしてはですね、ミュージカルバーと書いてあります。あるいはそれに相当するもの、いわゆる小節のことですね。バーですね、小節ですね。1小節の単位が1視覚に対応するというような、そういう考え方ですね。これは覚えておいてよいのではないかと思いますね。最後の一番下の、アクセンチュアルシステム6番のセラブに相当するものとしては、ミュージカルシステムではですね、single note or melodic figure shorter than a bar、 1小節の中でそれより小さい単位の一つの音符とかですね、あるいは一つのメロディーをなすような、そういう音の形ですね。1小節の内部に収まるような、そういう音のことを、ここでは6番に収めています。というふうなことがあるわけですけれども、こういう3つの体系がですね、階層構造がですね、共存しているわけですけれども、分析にあたってはですね、特にこのプランケンホンさんの本の分類の体系の中心にあるのがこの真ん中のアクセンチュアルシステムということです。それでは二強制使用の具体例を見てみますね。今回はアイリーン・ドゥーヴニ・ホナルの有名な詩クイナ・アーチ・イ・リーレの一節です。これはご覧の通りですね、一行が二強制から成り立っていまして、そして行末の詩脚が一音節という形になっています。この詩の行のですね、中ほどに斜線がありますけれども、これはその斜線のすぐ右側がですね、強制の音節があるということです。ですから1行目なんか見ますと斜線2つありますので、この行には2つの強制があるということになりますね。この形をですね、つまり行あたり2強制であり、行末の詩脚が1音節であるという形をですね、ブランケンホンさんのシステムでは2ピリオド1という形で 2.1 というふうな形で書き表します。今後この形式で書き表しますので、この形を覚えておいてください。それでは読んでみますね。Grahurgus maroon, tanto starkey era moon, tanto what we are grew, iser muhria tanto who となりますね。下の方にその主要なそのリズムのパターンといいますかね、強弱のパターンを書いてありますけれども、ディダンディディダンというような形ですね。大体こういう方ではないかというふうにブランケンホンさんの分析ですね。この詩に関してちょっと一言述べておきますと、作者はですね、アイリーン・ドゥーフニ・ホネルという、活躍したのが主な時代はですね、1770年頃というふうに言われておりますが、これはですね、夫のですね、アーチ・オリーレという方がですね、亡くなった時に、そのことを乗っていた馬が、妻に知らせてくれたというのがこの右側の本の表紙になっていますね。ここで用いた版はですね、ショーン・トゥアマ編のクイーナ・アーチ・イ・リーレという本であります。非常に有名な版画でありますね。